ゆっくりレ夢ムです。ゆっくりマリサだぜ。今回はどんな怖い話を紹介するの？今回は大学寮での不可解な体験。黒猫が目の前を横切ると外からの鳴き声など10話紹介するぞ。今回紹介する怖い話の他に、おすすめの話やリクエストしたい話がありましたら、概要欄のリンクよりお願いします。ゆっくりしていってね。ネットで知り合った8人のオフ会。ネットで知り合った8人の若い男女が、オフ会をやることになった。ほとんどが、リアルでの面識は、ないものばかりで、多少の不安もあった。だが結局、みんなで集まって、遊園地で遊ぼうということになった。そして当日になり、待ち合わせの場所に、次々と参加者が集まってきたが、A という名前の男だけが、なかなかやってこない。仕方がないので7人で行こうか、ということになった時、いつの間にか一人の若い男が、近くにいるのに気づいた。そこで、もしかしたらと思い、声をかけると、じゃあ、行きましょうか、と言って彼は立ち上がった。やけに不自然な言動だったが、その時はみんなじれていて、大して気にも留めなかった。お互い簡単に自己紹介をした後、最初のうちは、ぎこちなかった彼らも、やがてワイワイと、賑やかに遊ぶようになった。だが、A だけはどこか打ち解けない、ところがあった。普通に話はするし、他の人に話題を振られても、反応はするのだが、どうも相手を見下して、馬鹿にしてるような雰囲気があった。チャットや BBS では、もっと積極的に話を盛り上げる、キャラだったはずなのに、そのリアルでの性格のギャップに、みんな不審を抱いていた。しかし、ネット上でも A は、自分のことだけはあまり語らなかったので、一体どういう人物なのかが、誰にもよくわからなかった。そのため、一度は盛り上がった場もしらけてしまい、日が暮れて、今回はこれでお開きにしよう、ということになった。ところが、それぞれが別れて帰る、という時になると、A は、僕と同じ方向へ行く人がいたら、車で送りますよ、と言った。ほとんどの人は電車で来ていたが、A は車で来ていて、近くに止めているらしかった。確かにこれまでの A の冷めた調子には、気に食わないところもあったが、彼の言葉に甘えれば、電車賃がタダになる。結局、T という男と、S という女が、A の車に便乗させてもらうことになった。こうして、初対面3人の、夜のドライブが始まった。A の車は中古らしいが、かなり手入れがされていた。T と S は後部座席に座り、A の運転を見守っていたが、A は変にカッコつけることもなく、安全運転を心がけていた。車はやがて郊外に入り、片側2車線の道に入った。まだそんなに遅い時間でもないのに、彼らの乗った車以外は、ほとんどない。窓の外には明かりがほとんど見えず、時折ガソリンスタンドや、自販機の光が見えるばかりだ。車内で T と S は、たわいない雑談をしていたが、A は自分からは、何も喋ろうとはしなかった。時々話を振っても、軽く受け答えするだけだった。窓の外は、暗い林がずっと続いている。よく見ると、たくさんの石の地蔵が並んでいる。ライトの光に浮き上がるそれは、ひどく異様だった。頭がひどく欠けているものや、口に亀裂が入って、不気味に笑ってるように見えるもの、一つとしてまともなのがない。異様な光景に気づいた T と S は、気分が悪くなり、さらに嫌な予感がした。この辺りは結構出るそうですよ。珍しく A が自分の方から、ぼつりと言った。出るって何が？出るんだそうです。だから、何が？ T が尋ねても、A は何も言わない。この車、さっきから、同じところを走ってませんか？窓の外を見ていた S が言った。ほら、ガソリンスタンドと自販機、さっきも通り過ぎましたよね。確かに彼女が指さす先には、それらの明かりが通り過ぎてゆく。そんなことはないですよ、と、答えたのは A だった。
抑揚のない棒読み口調だった。この道路は一本道ですからね。郊外の道なんてみんな似てますから。気のせいですよ。A は初めてと言っていいくらい、ペラペラと喋り、最後にヒヒッと低く笑った。その笑い声を聞くと、T も S も、それ以上は何も言えなくなった。しばらく沈黙が続いた後、A は手を伸ばして、何やらゴソゴソやると、カセットテープを取り出した。何か、かけましょうか。A は、テープをカーステレオに押し込んだ。ところが音楽が流れてこないのである。23分経っても、全く何も。沈黙と圧迫感に耐えかねた T が、口を開いた。何も聞こえないんだけど。ちゃんと入ってるの？ねえ、聞こえないでしょう？何にも。ああ、深夜にね、家の中で、テープを回しておいたんですよ。自分は外出してね。なんでそんなことしたわけ？だって、留守の間に、何かが会話しているのが、録音できるかもしれないでしょ。何かってなんだよ？T は初めて、相手が答えなくてよかったと思った。それ以上、A と会話してはいけないと思った。すると、S が突然悲鳴を上げた。窓の外には、またあの不気味な地蔵が、並んでいたのだ。おい、止めろ。T が叫んだが、A は何も言わない。止めろ。さらに T が叫ぶと、静かに車は止まった。T と S は、転がるように車から降りた。車はすぐに再発進して、遠ざかっていった。残された T と S が辺りを見回すと、二人は顔を見合わせて、顔面蒼白になって震えた。そこには石の地蔵などなく、それどころか、彼らが遊んだ遊園地のすぐ近くだった。一本道をずっと走ってたのに、どうやって戻ってきたのか、全くわからなかった。それだけではなかった。後で他の参加者に、連絡を取ろうとしたら、なんと、A は時間を間違えて、待ち合わせの場所へ来て、待ちぼうけを食らって、そのまま帰ったというのだ。だとしたら、オフ会に参加したあの男は、一体何者だったのか？後日 T は、ほとんど同じ道をたどる機会があったが、道路のどこにも、石の地蔵などなかったという。閉鎖された客室のバスルーム、近所の大通りに面した、ラブホテルでの話です。そのラブホテルには、地下の客室があって、ある日、そこへチェックインをした、カップルがいました。彼氏が先にシャワーを浴び、彼女がベッドで待っていると、彼氏が、あれ？こんなところに扉がある、と言い出しました。浴室内のことです。ちょっと開けて入ってみよっか？と彼氏が言ったので、彼女はやめなよ、と言いました。しばらく沈黙が続き、シャワーの音だけが聞こえます。彼氏が全く話さないので、不安になった彼女は、バスルームの扉を開けました。すると、そこには彼氏の姿はなく、ただシャワーだけが、バスルームの床を叩いていました。隅の方には、四肩50組むほどの、人が一人通れるかくらいの、金属製の扉が開いていて、下りの階段が覗いていました。彼女は怖くなりフロントに駆けつけ、事情を説明すると、おかしいですね。バスルームには、扉のようなものはありませんが、と言われました。いいから来てください、と強めに言い、従業員と一緒にバスルームに駆けつけると、そこには何もなかったのです。それ以来、彼氏からは連絡も何もなく、行方不明ということになりました。また、同じ出来事が頻発したため、今ではその地下の客室は、完全閉鎖されているということです。大学寮での不可解な体験。僕の大学の寮での出来事を一つ、サークルの先輩が実際に体験した話です。先輩は、大学の男子寮に入っていました。その寮ではいたずらノック、とでも言いましょうか。扉をノックする音が聞こえるんだけど、出てみると誰もいない。そんないたずらが、
頻繁に起こっていました。あまりにも頻繁に起こるので、行政の会議でも問題として上がり、犯人探しをすることになりました。ある日、ノックをする音が聞こえたので、犯人を逃がすまいと、すぐに扉を開けました。しかし、そこには誰もいません。ふと横を見ると、すべての部屋から妖精が出ていました。風水の伝えを信じますか？私は霊などが見える人間ではないので助かっていますが、去年のお盆は少し恐ろしい体験をしました。何かを感じずにはいられません。去年の3月、私たちケイマイは共に大学に受かり、4月から実家には両親2人だけが住むことになりました。そのため、寂しくなるといけないからといって、父が犬を飼ってきて、家の隅に犬小屋を作って飼い始めたのです。不審に思った祖父が調べてみると、そして私たちは新学期になると、それぞれの下宿へと移り住みました。それからしばらくしてお盆に帰省した時、母が仰々しいギブスをしているのを見ました。それは何をやらかしたんだ？そう母に聞くと、交通事故で鎖骨を骨折してねと答えました。車で道を横断する時に側肩からぶつけられ、全治3ヶ月ほどの骨折だったそうです。これだけならどこにでもありそうな事故の話で終わりますが、実はそれだけではなかったのです。バカだなぁ。不注意だから事故るんだよと、その時は笑っていましたが、まさか自分まで巻き込まれるとは思っていませんでした。母の事故は7月の半ばのものでしたが、その2ヶ月ほど前にも、父が後ろから衝突され、首がムチ打ちになったという事故の話を聞かされました。そして、母はなぜ事故をしたのか聞くと、〇〇妹が自殺しようとしているのを止めようとして、公園に向かう途中に追突されたというものでした。妹は昔から、たまにヒステリーを起こすことがありました。今回は帰省直後に彼氏から一方的に別れを告げられ、その辛さからか自暴自棄になり家出をしていたそうです。そして、妹がいるという情報を受けて母は公園に行く途中で、いきなり横から追突されたということでした。今年は我が家の厄年なのかねー。あんたも気をつけておくれよ。そう母は私に言って、夕飯の支度を始めました。それから2日後の8月14日、私は小学校の頃に埋めたタイムカプセルを開けるため、友達と待ち合わせをし、小学校に向かう途中でした。意気揚々と自転車を漕いで、曲がり角を曲がった瞬間、目の前には赤い車が、その後の記憶はとても曖昧で、聞いた話によると私は車にはねられたそうです。7メートルほど飛ばされた後、アスファルトに激突し、後頭部から血を流しながら痙攣していたそうです。その後、近くの家の人に解放され、毛の重傷を自分で告げた後に病院へと運ばれました。結局、頭を8針縫う大怪我をしてしまいました。病院から帰ってきた後、タイムカプセルを開けた友人から、未来の自分宛ての手紙を渡されました。そこには、もう死んでいるかもしれないね。事故か何かでと書かれていたのです。当時小学2年生、まさかこんな内容が書かれていようとは、一家全員が事故または自殺未遂をしたことで、不審に思った祖父が調べてみると、犬小屋の場所が仏壇の部屋の隅、さらに南西の方向にあったのです。風水師によると、仏壇で貼られていた裏鬼門の結界を犬が壊し、そこから不運が舞い込んでいたそうです。そこで慌てて犬小屋を移し、仏壇の部屋をきれいにしました。それ以降、事故は一切ありませんでしたが、ちょうど飼われてから1年後ぐらいに犬は突然死んでしまいました。薬をすべて持って行ってくれたのでしょうか。そんな気がしてなりません。聞き取れない電話の要件は、同じ大学に A 君と B 君と C 君という、仲良し3人組がいました。3人は卒業旅行で、海に行くことになりました。C 君の家が別荘を持っていたので、そこに泊まることに、最初は海でナンパしようとか、そんなことを話してたけど、言ってみれば、3人でたわいもない話をしたり、
はしゃいだりしてるのが楽しくて、あっという間に帰る日の前日に、その夜も3人で話してたところ、一本の電話が鳴りました。C 君は、実は、昼間一人の時、女の子と知り合って、ここの電話番号を教えたんだよ。だから俺かな音符、と言ったので、他の二人は、抜け駆けかズリー、とうと言って、A 君をからかいました。A 君はワクワクしながら電話に出て、もしもし、昼間の子と言うと、受話器からは、あなた、ケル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 、でしょの声 ?A 君は、昼間の子と違って、がっかりしながらも、誰ですかと言うと、受話器からは変わらず、あなた、ケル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 、でしょの一点張り。A 君は気味悪くなって電話を切り、二人がどうしたんだと聞くと、何かずっと、あなた、ケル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 、でしょって言ってんだよ。テープ早送りするみたいにさ、気持ち悪い、と言ったけど、結局いたずら電話だと思い、気にしませんでした。帰る当日、C 君は、これから家族が泊まりに来る、という連絡を受け、一人別荘に残ることにしました。他の二人は普通に帰ったけど、夜電話があり、C 君が亡くなったという知らせでした。その後、C 君の死を知った二人は、悲しみながらも月日は流れて、C 君のことは忘れていました。1年が過ぎて A 君の元に、あの時、一緒に旅行に行った、B 君から電話がありました。お、B か、久しぶり、と、A 君は言ったけど、B 君は気分が優れない様子。どうしたんだよ、と A 君が聞くと、お前さ、海行ったの覚えてるだろああ、C は気の毒だったけど、楽しかったよな。あの時、電話あったの覚えてるか ?C が取ったやつか、そういえばあったな。あれさ、昨日、俺のとこに来たんだよ。俺死ぬのかなあの電話取った後に C が死んだだろ。偶然だって疲れてんだよ。そうだ、久しぶりに話したんだし、今から会わないかそうだな、会おう。そんなこんなで時間と場所を決めて、二人は会うことにしました。A 君は先に着き、B 君のことが気になりながらも、待ち合わせ場所で待っていました。しかし、時間が経っても、一向に B 君は来ない。しばらくすると電話が鳴って、B 君が交通事故で死んだ、という知らせでした。A 君は、やっぱりあの電話が、と思いました。それ以降、電話がかかってきても、留守電を通すなどして、直接出ることは絶対にしなくなりました。月日が経つと、やがて B 君の出来事も忘れ、A 君には彼女ができました。楽しい時は早いもので、彼女と旅行に行くことになりました。A 君から電話して、計画を話していました。話が終わって電話を切り、楽しい気分でいると一本の電話が、A 君は彼女からだと思い、あの出来事を忘れて、何か言い忘れたことでもあんのかな音符、と思って電話を取ると、あなた、ケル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 、でしょ ?A 君はしまったと思うが、もう遅い。受話器からは延々と、あなた、ケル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 、でしょあなた、ケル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 、でしょあなた、ケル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 、でしょ ?A 君は怖いけど切ったらダメだ、と思って必死に聞き続ける。真夜中、睡魔と戦いながら、やがて朝に、A 君が電話の声を聞き続けていると、次第に声がゆっくりになってきた。あなた、きゆるきゆるきゆるでしょあなた、きゆまるまるゆまるまるるでしょあなた、まるまるきまるまるまるるでしょそして、だんだんと、テープの早送りのように聞こえてた声が、はっきりと、あなた、死にたいんでしょ ?A 君は聞いた途端、死にたくない死にたくない、と叫ぶと電話がプッと切れた。その後、A 君は、元気に暮らしています。黒猫が目の前を横切ると、それは俺が小学校4年生ぐらいの時、だったと思います。そのぐらいの年頃って、色々と自分の中で、決め事って作りませんでした？いわゆるジンクスって、言うんですかね。横断歩道では、白いところだけを歩かないと、
今日は良くないことがあるとか、自転車に乗って、学校から家に帰るまで、一度も足をつかないと、いいことがあるとか、それは本当に自分の中だけで、決めたものもあれば、友人との話の中から生まれたもの、口裂け女のポマードのように、雑誌などから知ったもの、本当に色々ありました。そんな中、俺が一番、信用していたものがありました。それは、目の前を黒猫に横切られたら、というものです。目の前を黒猫が横切ると、良くないことがある、というのは、まあ一般的に不吉とされている、迷信ですよね。これを防ぐというか、横切られても不吉なことが、起きないようにする、ある行動があったんです。これは、なぜか必ず実践していました。近所で何匹も猫を飼っている家があり、自分自身あまり猫が好きでないということが、そのジンクスを信じさせる、理由であったように思います。その行動とは、とても簡単なことです。横切られたら、13歩後ろ向きで、戻ってから歩き出す。こうすれば、その後不吉なことが、身に降りかかることはない。確か何かの本で読んだんだ、と記憶してます。ある夜、始めたばかりの部活の帰り道、すっかり辺りは暗くなっていました。大きな通りは、友人何人かで帰っていますが、自宅の方へと向かう小道からは一人、小道に入ってから、周りはご近所が数軒あるだけの、街灯も少ない寂しい道です。ですが、ほんの100歩ぐらい歩けば、すぐに家です。じゃあな。おう、また明日。挨拶を交わし友達と別れ、ふと空を見ると昇りかけの月、今まで見たことのないような、真っ赤な月でした。背筋がゾクッとして、何か言いようのない、不安感に包まれました。気味悪い早く帰ろう。いつも通っている道とはいえ、一人で夜道というのは、あまり経験のない年頃でしたので、足早に家に急ぎました。そして、自宅の4軒隣の、たくさん猫を飼っている S さん宅と、その隣の W さん宅を通り過ぎるとき、目の前をさーっと猫が通り過ぎました。上黒だったよ。ついてねえなー。暗い帰り道、早々に家に帰りたいのは、山々ですが、ジンクスを信じている私は、ピタッと足を止め、後ろ向きに歩き出しました。1,2,3,4,5,10歩11歩、13歩戻ったと同時でした。猫かい？自分のすぐ後ろから声がしたのです。ドキッとしました。くるっと振り返ると目の前に、その声の持ち主、ダブルさん宅のおばさんがいました。いつの間に後ろにいたんだろう。さっきまでは誰もいなかったのに、猫かい？って見てたんだろか？でも黒猫が通り過ぎた時は、おばさんはいなかった。そんなことがぐるぐると、頭の中を巡っていました。うっふ。猫なんだろ。暗闇の中で、ダブルおばさんがにたりと笑いながら、また言いました。よく見ると、何かいつものダブルさんとは、違う顔をしています。もともと目の細い人でしたが、目尻がきっと上がっていて、猫みたいだ。瞬間的にそう思いました。ニヤッとした口元も、やけに赤く大きく見えました。13歩戻ったし、急いで帰ろうと。それじゃさよなら。それだけ言って、家に向かって、ダッシュしようとしたとき、ねえこう、あっはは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 は、あっはははははは、いきなりおばさんが、大声で笑い出したのです。怖い、暗闇での笑い声、恐怖が完全に体を支配していました。もう、後ろを振り返る余裕はありません。体中に鳥肌を立てながら、全速力で走りました。遠ざかりながらも、笑っている声が聞こえてきます。あっははは。とにかく走りました。時間にすると、ほんと10秒ぐらいだったと思いますが、早く家に早く家に、とだけ考えていました。そして、ただいま、家に飛び込み、息を弾ませている私を見て、母がきょとんとしてこう言いました。どうしたの？猫？母の言葉は多分、本当に偶然だったのだと思います。どうしたの？猫？
という言葉には、かなりビビりましたが、その後、早く着替えてご飯食べちゃいな。ほらほら、何ぼーっとしてんだよ。お風呂に入って、など、母はいつもの通りで、私をあっという間に、現実に戻してくれました。まあ、別に幽霊見たって、役ではないし、何度か黒猫に横切られて、後戻りしたことあるし、それを以前、おばさんに見られてたのかも。そりゃ笑われるか。俺もビビりだなぁ。そんな風に思って、その日はぐっすりと寝たのでした。そして翌日、休日の午後、今で昼寝をしていると、何やら話し声がするので、目を覚ましました。あらわざわざとか、私も行きたいわとか、玄関口で母が誰かと、会話しているようです。むくっと起きて玄関口に向かうと、それじゃあ、どうもと、誰かが帰っていくところでした。誰？ダブルおばさんだよ。昨日の今日だし、ドキッとしました。なんだよ、わざわざ昨日の俺のことでも、話しに来たのかよ、とも思いました。恥ずかしいじゃんかよ。なんて感じで、しかし、母の言葉は、自分をまた恐怖させるのに十分でした。ダブルさんち、家族で一昨日から、温泉に行ってて、今帰ってきたみたい。早速、お土産もらっちゃった。昨日会ったダブルおばさんって誰？美味しすぎた水の源泉。大学生になり上京してきた俺は、あるマンションで一人暮らしを始めた。そこはワンルームのマンションで、玄関からキッチンを抜けて、部屋へと入っていく、よくあるタイプのものだ。なかなか綺麗なマンションだが、俺がこのマンションを選んだ真の理由は、水道から出る水だ。特殊なろ過器でも使ってるのだろうか？とにかく、このマンションの、水道から出る水はうまかった。それはもう、田舎暮らしで、東京の水道水には馴染めなかった俺には、本当にありがたかった。けれど、俺はそのマンションに住み始めてから、1週間が経った頃から、毎晩のように熱にうなされるようになった。暑くてたまらない。夜中に目を覚ました俺は、蛇口にむしゃぶりつくように、あのうまい水を飲んだ。本当にうまかった。それから1ヶ月が過ぎた。俺はその頃から毎晩、幽霊を見るようになった。それも、1人や2人じゃない。幽霊の行列だ。窓のない東側の壁から現れて、俺のベッドがある西側の壁へと消えてゆく。その時、幽霊たちは俺の体を踏んでいく。その度に、俺はあの暑さに襲われ、うまい水を飲んだ。しかし、そんな状況にあっても、俺はこの部屋を出ようとは思わなかった。水が本当にうまかったからだ。俺は、少しおかしくなっていた、のかもしれない。2ヶ月も経つと、俺は講義にも行かず、1日中、うまい水を飲んでいた。ノズル付きのホースで部屋まで引っ張って、ベッドでも飲んだ。当然、そんな量の水を、胃が受け付けるわけがない。だから俺は、床にびちゃびちゃと吐き出しながら、うまい水を飲んだ。物を食べても、水と一緒に吐き出してしまう俺は、次第に痩せ細り、ガリガリになっていた。頭もおかしくなっていた。幽霊に怒りを覚えていた俺はその夜、東側の壁をひっかいた。奇声を発しながら、ところ構わずひっかいた。すると、壁紙が剥がれたところに、赤い部分がある。それに気づいた俺は、壁紙を剥がすようにさらにひっかいた。そして、それは現れた。真っ赤な鳥居が、東側の壁左寄りに、大きく書かれていたのだ。突然と恐ろしくなった俺は、もっとあのうまい水を飲まなくては、と思った。やっぱり俺は頭がおかしい。蛇口から飲むんじゃ足りないと思った俺は、部屋を飛び出し階段を駆け上がった。階段を駆け上がり、屋上にたどり着いた。意外にも、入り口の鍵はかかっていなかった。そして俺は、貯水タンクに向かって走った。そうだ、俺は貯水タンクに浸って、思う存分うまい水が飲みたかったのだ。タラップに手をかけ、2メートルほどのタンクの上に登り、蓋に手をかけた。蓋には鍵がかかっていたけれど、うまい水が飲みたかった俺は、
必死になってこじ開けた。今にして思えば、とんでもない力が出ていたと思う。そして、開いたタンクの中に飛び込んだ。だけど水はうまくなかった。とてつもなくまずくて臭かった。気持ち悪い。それよりも何よりも、俺はタンクの中に驚いた。毛をむしられネットに入れられた猫が、何十匹とタンクの中に放り込まれていたからだ。俺はその日の晩飯と、うまかった水を吐き出した。そしてタンクから飛び出し、近くの交番へ駆け込んだ。その後、大慌てでやってきた大家さんに、こっぴどく叱られた。壁紙とタンクの蓋を破壊したのだから当然だが、どうも犯人と勘違いされたらしい。なんとか誤解は解けたが、結局、壁紙とタンクの蓋は弁償させられた。俺はその後、そのマンション引き払って、別のアパートから大学に通い、5年かかったがなんとか卒業した。あの事件の犯人は捕まらず、なぜあんなことをしたのかもわからずじまいだ。何かの呪いだったのだろうか？雪山で遭難した男女4人。この話は去年、スノボーで雪山へ行った人の話です。山で吹雪かれたりすると、全くもって不安な気持ちになりますが、私たち4人の男女は、まさにそんな状況に陥りました。ブリザードを避けようと、大木の陰に一塊なった私たちは、吹雪が止むのを思い沈黙の中、待つだけでした。しばしの沈黙の後、友人 K が口を開きました。この様子だと、やみそうにないな。そんな K に、雪山での遭難なんか、想像したこともない私は、楽観的に言いました。平気だよ、ゲレンデからそう離れていないし。ほら、携帯だって持ってきた。電話してよ。私怖い。そう言って、不安な眼差しを向けた M 子は、連れの TV にしがみついた。この二人、実はナンパしたばかりの、女の子たちである。最悪の出会いになった。わかった。幸い電波は通じていた。電話の向こうで、その場を動かないようにと、執拗に言い含められた。すぐにレスキュー隊が来るって。それから多分15分後、突然私の携帯が鳴り出し、やんだ。何？今の？わからない。非通知だ。こんな時に間違い電話かよ。そしてさらに15分くらい経った。遅くない？落ち着けよ。こんな状況じゃ、探すのだって大変だ。そうは言うものの、侵食してくる冷え込みは、増すばかりであった。その時、おーいおーい。人の声が聞こえてきた。おーいおーい。一同は胸をなで下ろした。助かったと。あれ？ K が不審な声を上げた。何か声が遠くなってないか？吹雪で声の出所が、わからないんじゃないか？嘘だろ？私たちは、声をあらん限り叫んだ。しかし、助けの声は今や聞こえなくなり、聞こえるのは吹雪風の音だけであった。おいもう一度携帯を。K が言うよりも先に電話を試みた私は、声もなく首を振った。圏外になってる。もう限界私行くからね。突然 M 子は立ち上がったかと思うと、吹雪の中を走り出した。おい待てよ。止めようとした K だったが、足が雪に取られ転倒した。M 子、TV が狂ったように叫ぶ中、私は M 子の後を追った。はっきり言って、最悪の事態だった。下手をすれば、全員死んでしまうかもしれない。そう思いながら、M 子のちらほら見える、後ろ姿を追う。しかし、彼女の足は存外の速く、その姿はしばしば吹雪に遮られる。止まれ死んじまうぞ。そう叫びながら追う私は、ふと奇妙なことに気づいた。彼女の足取りは迷うことなく、どこかを目指しているようだ。おい待てって、彼女の姿を完全に見失った。やばい、彼女だけじゃない。私自身、危険なことに変わりはない。くそ、とにかく戻ろうにも、道なんかわからない。自暴自棄になりかけた瞬間、かすかに声が聞こえた。おーいおーい、助けが来た。私は今度は間違いなく声のする方へ、にじり寄っていった。レスキュー隊にこっぴどく叱られた私は、
私より先に救助された K の元に向かった。JB は、苦笑いの私に、K は苦笑いを返した。怒って帰っちまった。で、M 子は、病院だ。崖から落ちたらしい。声もなく、うなだれる私たちを、突然の電子音が驚かせた。なんだよ、メールだ。私はそのメールを見て、まさしく凍りついた。いつまで待たせるの？外からの鳴き声、去年の話です。春先の夜、1時過ぎくらいだったかな。この季節になると、家の周りで猫が盛るんです。その夜も、俺の部屋すぐ側にある、家の屋根あたりで、ブヤーン、ブヤーン、って、やかましかったんです。最初はうるせえなーくらいのことを、思いながら我慢してたんですけど、ほんと気が散って眠れなくなっちゃって、ちょうどペットボトルの水が、枕元にあったから、上からぶっかけてやったら、静かになるかもと思って、実行することにしました。布団から起き出して、勢いよく窓を開けたんです。そしたら、屋根の上にいたのは猫じゃなくて、人間の赤ちゃんだったんです。裸の赤ん坊。その子がこっち向いて、ブヤーン、ブヤーン、って泣いてたんですよ。俺、もうビビっちゃって、すぐさま窓とカーテン閉めて、布団を頭からかぶるとガタガタ震えてました。そうしてる間も、窓の外からは、ブヤーン、ブヤーン、という声は聞こえてるんです。頼むからこっちに来るなって、お祈りすること、2時間。気づくと泣き声が聞こえなくなっていたので、ようやく眠ることができました。次の日、朝9時くらいに、恐る恐る林家の屋根を見たけど、そこには何もなかったんです。結局、なんでそんなもの見ちゃったのかは、わかりません。その日以来、俺の部屋の窓は、雨戸を閉めて完全封鎖。夏とか暑いし、部屋が暗くなっちゃいましたけど、二度と窓は開けたくありません。玄関ドアの鍵が、私が大阪市内の、あるマンションに住んでいた頃の体験です。11階建てというかなり大型の、独身層狙いのマンションでした。2DK とは名ばかりで、玄関ドアからベランダまで筒抜けの、狭い部屋でしたが、何しろ駅地下、地下鉄御堂筋線で天王寺へ7分、何倍も13分で出られるという、市弁物件なのが魅力でした。ドアには小さな魚眼のドアスコープと、ドアチェーンがついてます。私はそのマンションにいる当時、ドアチェーンなど、かけたことがありませんでした。エントランスはオートロック付けで、誰もが簡単に入れる建物、ではなかったので、そこまでの必要は感じませんでした。ある日、深夜の1時過ぎぐらい、だったと思います。夜更かし好きの私も、すべての明かりを消し布団の中にいて、そろそろ寝つこうとしていました。その時、いきなりドアの方から、ガチャガチャと鍵を差し込んで、回す音が聞こえてきたのです。私は心臓が凍りつきそうになりましたが、すぐさま飛び起き、ドアに走り寄りました。ここは707号室ですよ。間違っていませんか？必死でした。あれ、階を間違えたらしい。というつぶやきがドアの外から聞こえ、間もなく何の物音もしなくなりました。恐る恐るドアスコープを覗いてみると、かなり年配の男女の二人連れが、701号室の横にあるエレベーターの方へと、長い廊下を歩いていく後ろ姿が見えました。多分、女性がこのマンションの、住人なのでしょう。難波あたりで飲んで、酔っ払っていたに違いないと、想像しました。しかし、どれほど恐ろしかったか。それから数ヶ月後の、同じような深夜でした。その時も布団の中にいて、うとうと仕掛けていると、また、ガチャガチャと、鍵を回す音が聞こえたのでした。とっさに私は飛び起きましたが、前とは状況が違いました。ドアが開いたのです。少し開いて、ガチャと止まりました。ドアの細い隙間からは、廊下の明かりが差し込んでいました。私はドアのところまで走り、声をかけることなく思い切り力を込めて、レバーを引きドアを閉め、中から施錠しました。
そして勇気を出して、ドアスコープを覗いてみました。しかし、人の気配はありませんでした。長い廊下の向こうに、エレベーターの扉が見えていただけでした。ドアが開き、私が飛び起きてドアまで走ったのは、わずかな時間だったと記憶しています。それとも、驚きのあまり、私は時間感覚を失っていたのでしょうか。あの時、ドアチェーンをかけていなかったら、私はどうなっていたのだろう。何を目撃しただろう。今、思い出してもゾッとします。外からの泣き声印象深いお話だった。ちょっと珍しい一筆だよな。今回のお話、皆さんはどう思われましたか？コメントで感想を聞かせてくれると嬉しいぜ。では、今日の怖い話はここまで。動画が面白かったら、高評価ボタンを押してくれると嬉しいな。チャンネル登録もよろしくお願いします。それでは、次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。